よいしょ。よいしょ。ちょっと動いた方がいいよ、お前も。なんか、もう。ピコピコって出して。ピコピコピコって。ほり、ほり、大丈夫か。こっち、こっち、ほら、こっち、よいしょ。よいしょ。こっち座んの。こっち座るの。どこ、いや、こっち、もっと暖かいとこいいな。よいしょ。ね。あ、そう。ちょっと元気になってくれよ。鼻水が辛そうだね。どうしたの？こうやって寒いのな。そうだよな。なんか毛づも良くないし。元気になってほしいね。俺の作った小屋には一切入んないけど、なんか毛づやが良くない。あらまあ。痩せてきてるのに大丈夫？ご飯食べてないでしょ。これ、こっち、あったかいとこ。ほら、牽制がある。明日100円ショップ開いたら、ブラシ買ってきたけどな。昔犬のブラシもよくしたけど。早く元気にならないと。また夜寒いよ。いいで。いいで。また目にかかってる。さっきね、だいぶ拭いてあげたんだけどね、さっきびっちりついてたもんね。お前、冬越せないぞ。それじゃ強くならないと、いっぱい食べないと。ね。